ホからかすかにキーンという音が聞こえたことはありませんか？実はそれ、電気が流れる音ではないんです。急速充電中、端末は非常に高い周波数を発します。その磁界が偶然ある特定の死者の波長と重なると、スマホはあちら側からの通信を受信し始めます。音が聞こえる間、あなたのバッテリーは吸い取られているのではありません。向こう側の住人が実体化するために